泉佐野市は、親が育てられない子どもを匿名で預かる赤ちゃんポストを来年度中に運用することや、病院以外に身元を明かさない内密出産が可能な施設の設置を目指しています。今日、市議会の委員会で、市は連携先の医療機関について、臨空総合医療センターなどを候補として想定していると説明しました。その理由として、市内の病院の中で医療体制が整っている産科に業務を委託する考えを示しました。連携先は今年度中に確定したいとしていて、実現すれば国内で3例目、自治体主導での設置は全国で初めての取り組みとなります。